モーターショーって行ったことあります？何年か前に知り合いに連れて行ってもらいました。どうでした？綺麗なお姉さんがたくさんいて、おじさんたちが興奮して写真を撮ってましたね。楽しかったですか？全然、疲れるだけだからもう二度と行きたくないです。あれ、車好きなんじゃなかったっけ？運転は好きなんですけど、実は車には全く興味がないんです。モーターショーって自分が買える車が置いてあるわけでもないし。5月28日から6月7日にかけて開催される予定だったプサン国際モーターショー。これまで開催を強行するとされていましたが、4月6日になって開催を正式にキャンセルすると発表しました。6月のデトロイト、10月のパリなどはすでにキャンセルしていたこともあって、遅すぎる決断に批判の声が上がっています。また、払い戻しについても議論となっていましたが、すでに支払い済みの参加費は全額払い戻すことが決定したようです。3月30日に参加取り消しを表明した韓国 GM とキャデラックに対しての払い戻しに関しては、自発的にキャンセルしたとして払い戻しをしないとも思われる反応を見せています。しかし最終的な開催のキャンセルで、交渉によって一部または全額が払い戻されるという見方もあるようです。このプサンモーターショーにメルセデス・ベンツが不参加を表明していて、反日不買運動で販売が減少している日本メーカーも参加の意思を明らかにしていませんでした。参加を表明していたのは韓国国内ではヒュンダイ自動車、キア自動車、ルノーサムスンの3つで、海外メーカーでは BMW とミニだけだったということです。2018年には国内外11社が参加していたことと比較すれば、5社の参加表明は極めて寂しい状態だったと言えます。ソウル市と交互に開催されている韓国の国際モーターショー、次にプサンで開催されるのは2022年になるということです。編集所間。地域経済の活性化を狙って最後の最後まで粘ったようですが、結局力尽きたようです。しかしながら韓国の感染者数はここのところ減少傾向を見せていて、いよいよ新型コロナウイルス克服というところまで来ています。とはいえ、こうした大型イベントで大規模な感染拡大を引き起こす可能性を憂慮して、プサン市は断念したようです。1ヶ月後の6月末からならまだ粘ったかもしれませんが、宣伝効果と安全性を疑問視して不参加を表明したメルセデス・ベンツにしてみれば、開催期間の問題ではなかったのかもしれません。確かに延期されたニューヨークや中止となったデトロイトやパリなどと韓国の状況は違いますが、韓国国内だけの問題ということでもないので、そのように考えたのでしょう。韓国メーカーは韓国の状況だけを考えればよかったので、参加表明をしていたのでしょう。国内3社が参加表明をしなければもっと早く決断できたでしょうが、そういった意味では国内3社はプサン市が決断をするのをずっと待っていたことでしょう。プサン市が断念を表明するまで我慢比べをしていたのだと思います。開催時期に韓国での感染がほぼなくなって、大規模イベントへの自粛要請が取り下げられれば、プサン市は早まった決断をしたと感じるでしょうが、仕方がないというほかないですね。プサン市の姿勢は決断の速さよりも経済と状況の改善を重視したということです。地方都市の状況を考慮すれば、理解できる状況と言えます。私としてはここまで我慢したのならばもう少し踏ん張ればいいんじゃないかとも思いましたが、参加表明企業がもう踏ん張れないような状況だったのでやむを得ずとなったんだと思います。このまま開催を強行して、参加企業も少なく、入場者数も少なく、経済効果も期待を大きく下回って、挙句に感染拡大が起きるという最悪のシナリオを考えることが重要だと思いますね。プサン市としてはこれまで楽観シナリオを続けて地方経済の復興を夢見てきたんでしょうね。ギリギリまで耐えて、最高の経済効果を得ようとしたわけです。それを間抜けな楽観主義とは言いません。多くの国や地域がそれを目指していましたが、今回ばかりはほとんどが失敗に終わりました。むしろ台湾のように当初は過度とも言えた措置を積極的に行ったところが成功したわけです。韓国国内で批判を浴びていたのはキャンセル決定の遅れもありますが、当初から表明し続けていた参加費の払い戻しを渋っていたことにもあります。契約には払い戻しの義務がないとなっていたのかもしれませんが、このご時世でそれはないだろうという韓国国民の声にしぶしぶ従ったということのようです。ただ、地方経済の打撃を鑑みれば、いろいろ準備で費用がかかり、すべて吹き飛んだことを考えれば、そうやって感情的に非難しなくてもと思いますし、
むしろそこは我を張って払い戻しに応じないとしても良かったのではとも思います。まあ韓国国民も劣化のごとく起こると怖いので、そのあたりを存分に知っているプサン氏は無理をしなかったのかもしれませんね。あとは、韓国では選挙を間近に控えていますので、票を意識しての決定というのもあったのかもしれません。もしこのプサンモーターショーが開催されて、取材で行くってなったら行きますか？行かないです。韓国怖いから。居心地悪そう。嫌われそう。わざわざ嫌われに行きたくないです。非協力的だな。別にここで韓国に厳しいこと言っているとか誰も気づかないから大丈夫だって。私そんな発言してますか？中国には言っているかもしれないけど、韓国にはひょっとしたら言ってないかも。でも今の激しい拒絶感は韓国人が聞いたらショックかもしれませんね。台湾なら行ってもいいです。一回行ったことありますけどとても良かったです。私も随分前ですけど一度行きました。とても良かったですね。って話をどんどんずらさないで。それで、モーターショーも行きたくないと。あれってカメラのおじさんとメディア向けですよね。別に試乗できるわけでもないですし、人も多いですし、一体何が楽しいんですか？わかんない。雰囲気と綺麗な人を見たり写真を撮ったりして楽しむだけなんじゃないの？モーターショーには行ったことあります？私は行ったことないです。ゲームショーとか通信関係の展示会は昔仕事の関係でよく行きましたけど。楽しかったですか？昔は販促品とかもらえたりしましたけど、基本的にゴミ同然で、面白いものではないですね。ゲームショーは他とは違って楽しそうじゃないですか。ゲームは嫌いではないですけど、そんなに興味がないからそれほど楽しくはなかったですね。あ、すごいコスプレの人とかがいて、そういうのを見るのは楽しかったですけど、やっぱりおじさんたちがカメラを持って駆けずり回るって印象ですね。そしてやっぱり無駄に疲れます。すごいコスプレって何ですか？やっぱりすごいんですか？多分モーターショーとかとは毛色が違うんですよね。すごいエロいというか際どいというか、コミケ行ったことある？ないです。テレビとかで見ましたけど、あれって本当にものすごいたくさんの人が集まるんですよね。何でしたっけ？あまりにも人が集まりすぎてキノコが生えたとかニュースで聞きましたけど。キノコは生えてないんですよ。熱気で会場の中に雲ができたってだけで。って話がずれまくってますね。どこかで修正してくださいよ。気づいた方がすればいいんです。で、プサンのモーターショーですよね。そもそも韓国にもモーターショーにも行きたくないって時点で話がどん詰まってしまったんですよ。だってどっちも本当に行きたくないんだから仕方がないじゃないですか。おかげで今や話がどこに行ったか全くわからない状態になっているじゃないですか。このチャンネル持ち前のグダグダ感を発揮しましたね。で、これはオチがないというパターンじゃないですか？そうですね。たくさん儲かったら2人で韓国に行きましょう。私は絶対嫌です。中国も絶対嫌です。あらら。東京もついに緊急事態宣言ですけど。なぜこのタイミングなんですかね？ 1ヶ月後がちょうどゴールデンウィーク明けだからじゃないですか？次のタイミングとしては、4月10日の金曜日から始めて、ゴールデンウィーク後の土日までという目算があったのではないかと思います。そんなお休み明けを理由に決めたんですか？かもしれないってだけです。でもこれで髪を切りに行けないです。美容室は閉まりますよね。そういえばかなり伸びてきましたね。でもどうせ人にも会わないからいいんじゃない？カメラを使ったオンライン会議があるからきちんとしなきゃいけないんですよ。もしかしてそのために着替えたりとか化粧したりとかしてる？当然です。お仕事してるんですから。でもそれって傍から見たら変ですよね。カメラに映るからって準備するの。きっとみんなそうしてますよ。エチケットです。でも朝からスーツを着て出かけたふりをして自室にこもっているっていう人もいます。なんでそんなことまで？子供と境界線を引くためだそうですよ。なるほどね。私はだいたい打ち合わせと言ってもほとんど音声だけだから、何もしてない。髪もボサボサだし部屋着のまんま。海外からだとだいたい画質が悪いからバレてないと思い込んでます。本当はそうしたいんですけどね。打ち合わせがなかったらだらりんとしています。毎日やってるの？オンライン会議。今のところ、別にしなくてもいいと思うんですけどね。みんなそうやって気を引き締める時間が欲しいんじゃないですか？いろいろ面倒ですね。
ところで外出ってしています？今のところ買い物だけですね。誰も言わないですけど、ちゃんと散歩とかしてある程度歩いた方がいいですよ。家の中だけでトレーニングするのもいいですけど、歩くのは重要です。外に出て歩くのは問題ないですから、健康のために10分、20分は散歩をした方がいいと思います。だったら安倍首相とか小池都知事、いや、専門家の方たちが言ってくれればいいのに。バタバタしていてそこまで頭が回らないんじゃないでしょうかね。